じゃあ、始めますか。はい。何そクトゥルフ TRPG 始めますか。の言い方気持ち悪い。自己紹介してください。誰からです。はい、どうぞ。きょんきょんです。しんです。よろしくお願いします。なさシャース。気がつくと、見覚えのない場所にいました。外明かりはなく、地面に転がる発煙筒のような、噛んでないよ。発煙筒のような炎が4つ、青い炎を上げながら、嘘ですね、青い煙を上げながら、この部屋に薄い明かりをこぼしていました。薄暗い部屋の中にも、周りに4人の人間がいるのが分かりました。彼らが誰なのか、そう考える前に別の疑念が頭に現れました。ここで皆さんアイデアを振ってください。アイデア。決め口失敗じゃなかった成功決め的失敗だよね、これ。致命決め的的失敗だよ。ねああ、はい、決めわかり的失オッケーオッケーオ敗だ。ッケーオッケー。成功。なんで私致命的失敗なの？そんなに大きいのに。はい、スルーされた。成功した、しんさん、きょうちゃん。はい。ここ数時間の記憶がありません。かろうじて思い出せるのは、今日が休日だったことだけです。失敗したおりちゃん。致命的ね。何も思い出すことができません。なぜここにいるのか、それ以前に自分が何者なのかすら思い出せません。ただね、本来は、一般常識はあるんだけど、致命的失敗なので、一般常識すらありません。どういうこと？ひどい。どういうことどういう状況なの？なんだろうね。指でも加えてんじゃない？やばいね。っていうかさ、だったらさ、さっき振った技能とかさ、全部パーツだよね。今はね、ラウンド決めよう。どれぐらい一般常識すらないのかを。4。 4、じゃあ4ラウンド。40分ぐらい、おりちゃんは、もうなんか赤子と変わらない。女の子ね。軽い。頭悪そう。さらに、服はボロボロにくたびれ、体もところどころ傷を負っていました。続いて幸運を振ってください。スペシャル。ね、幸運スペシャル出たよ。幸運スペシャル。すげえよく出るな。なんなの？ほいまあでもねえ、なんで致命的失敗をそこでやるのねえ、絶対これオリちゃん出したからでしょ。なんなの？私が知りたいよ。なんで序盤から積みたがるのみんな。成功とスペシャルのオリちゃんね。シンさんとオリちゃん。どうやら持ち物は無事にありました。ねえのかよ、これ設定に。設定的に。きょうちゃん、致命的失敗のきょうちゃんは、服もない。タンク。ツイートしたい。今日さん全裸泣いてツイートしたい。なんかさ、致命的っていうからさ、手持ちないっていうから全裸じゃねこれ。普段から身につけているものすべてありませんでした。服はかっこ全裸。おい、やめろ。それはちょっと最高だよ。致命的失敗、待って。全裸はねえな、さすがにな。下着つけさせて。そうだな。服がボロボロで、体も傷を負ってるんだけど、きょうちゃんは 1D3 でダメージを、なるほど。マジでここで最初から負傷者にしよああ、了解。う。3で、皆さんのロールプレイですね。っていう状態です。あ、今から自由行動はい、どうぞ自由行動です。ねえ、このさ、一つ聞いて、不明って人誰？若い外国の男の人でした。
服装やがたいからいかにも軍人か特殊部隊か何かに所属しているのがわかります。しかし、そんな職業に似合わずとてもイケメンでした。いいね。ハリウッドスターばりのイケメンでした。いや、ひょっとしたら服装は映画撮影用の衣装でまさに本物のハリウッドスターなんじゃないかと思うぐらいイケメンでした。いいね。具体的に、用意してます。あ、本当だ。まあ、こいつが今いると。なるほどね。うん、もう評価。いや、でもね、GM 落ち着いて聞いてほしいんだ。はい。一人全裸で、いや、全裸じゃない。一人表示がしてるんですよ。ねえ、やめて。全裸設定やめよう。頼むから。全裸ではない。俺に話しかけずに、3人で会話をイメージしながらやってもらえますかね。イエス神様。ここで神の声にちょっと一回フェードアウトする。内気か。喋れ。私喋れないから。喋ってけ。なんかこう、なんか騒いでてもいいよ。おりちゃん。可愛いな。一人なんか騒いでますけど、皆さん自己紹介をしてもらってもいいでしょうかね。私は多分、覚えてる限り性別は女で、アメリカ育ちの日本在住ですよ。うん、一応。一応、年齢的には大学生なんですが、皆さんはなんか覚えてることとか、あと自己紹介もしてもらってよろしいでしょうか。なんでしょうかね。昨日の夜空は綺麗だったな、ことぐらいしか覚えてないんですけれども。この人大丈夫か。名前は名前何だったかな。確かシンという名前です。もう一回殴れば思い出しますかね。でもね、ある。ロールプレイとして、ショック療法ってあるから。で、さっきから隣で騒いでる人は、しんさんっていう人知ってますか？いやー、なんか変なイケメンですね。違う、そっち騒いでるのはそっちじゃない。ちっこい人。ちっこくない、170だからちっこくない。このなんか、背に合わないこの、可愛い声の人。見たことないですね。私も見たことないんだけど、とりあえずなんか外見と似合わずなんかものすごい勢いで退化してる人がいるんだけど、とりあえず女性同士のよしみで殴ってみればいいんじゃないかな。わかりました。一回殴っていいのこれ。いいっすよ。失敗。予測不可能な女の子の動きに不慣れなパンチは空を切ります。おいしい殴れ。じゃあ仕方ないので。発狂してんじゃん、もうすでに。成功した。成功したらパンチだから 1D3。オリちゃんに2のダメージと。オリちゃんって HP 高っ。サイズでけえからな。サイズでかい。はい、じゃあここで、オリちゃんは幸運。成功。じゃあ、殴られたことにより、自分が何者かを思い出します。ちょっとそこの子、自分のこと思い出しましたか？ウィスかい。今これ殴られた後だからね。ちょっとね、少しは元に戻った？誰かもう一発殴って。ダメかもしれない、この子。やめて痛いからやめて。大丈夫？正気に戻った？大丈夫。おはよう。じゃあ、とりあえずおはようです。僕はシンと言いますけれど、あなたの名前何ですか？私は降りています。はい。なんでここにいるの？なんでわかんない。なんでここにいるの？なんでここにいるの？ここどこ？いやー、それがさ、私もよくわからなくてね。私は今日って言います。はい。それが答えなのな。分かった、よし。いや、私もなんか気がついたらここにいて、とりあえずさっきまでおりちゃんがだいぶ
ちょっとな感じでびっくりしてたけど、何こんな感じってどうかした？とりあえずね、録音されてたらね、発狂するレベルで。なんだこりゃ。もう一人のイケメンは喋れるの？どうだろう、話しかけてみる？はい。っていうか、どう考えてもこの人さ、外人だよね。いや、みんな外人じゃないの。確かに。私、リステンシュタインだよ。どこだそこ？みんな何語で話してるの？そういえば。日本語。片言の日本語ね。中国人になった。あるよとか言って欲しいよね。最近日本に来たよ。待って、中国人なの？違うっしょ。違うっしょ。違うよ。ちなみにリヒテンシュタインってどこよ？私の生まれはアルプスね。アルプス。アルプス。アルプスだよ。アルプス、スイスとかそっちか。よし。そうだよ。私も一応、育ちはアメリカだからな。アメリカン。アメリカン。大丈夫か、この子。二人とも大丈夫ですか？落ち着いて元に戻ってきて、そろそろ話を進めましょう。おいえじゃあとりあえずお二人でイケメンに話しかけてください。私、英語しか喋れへんけど。じゃあ英語とリヒテンシュタイン語でお願いします。リヒテンシュタイン語じゃなくてドイツ語とフランス語喋れるよ。じゃあ、とりあえず、最初にちょっと英語で話しかけてみて、ダメそうだったら、ちょっとそこの玉ねぎさん頑張って。オッケハロー話しかけてみたいです。英語で話しかけた女の子に対し、日本語で返事をしてくれます。大丈夫、日本語も喋れる。あなたは誰ですかって聞いてダメ。名前を聞かれたこの人は、うん。アギアスとだけ答えますが、それ以外のことは思い出せないと。ー。思い出せない本当かな？疑問を持った場合は、心理学を振ることによって、心理学を自分に振りたいって言ってもらえれば、振ります、俺が。わかった。うん心理学。心理学ね。よろしく。はい。顔の様子を見るに、特に嘘をついている風ではありません。名前しか思い出せないの。うん。年齢とかもよくわからない感じ？ない、思い出せない。どれくらい見た目は？見た目のステータスを聞きたいってこと？そう。そうね。ぱっと見でわかるんだけど、イケメンなんで、APP 値は18に設定してます。やば。最高じゃん。あと他に情報は聞き出せそうにないよね。じゃあもう人については終わりにするか、おりちゃんよ。オッケー。部屋でも見るか。部屋の設定って確か、なんだっけ、青い炎じゃなくて煙？あれなんか言ってたよ。オリエントから青い煙が。そうそうそう。お4つ？およく覚えてんね。よく覚えてますね。すごい。じゃあちょっと近寄って見てみましょうか。よし、最低。後ろにつく。じゃあ近づいた、シンさん。これシンさんだけの情報をね。今から言うのはシンさんだけが得た情報。他の2人は得てない情報ね。発煙筒に近づいたあなたは、記憶を一つ思い出しました。はい。それは魔術の存在です。そして魔術に関する知識です。人が魔術を使える精神力には限りがあります。あなたはすでに精神力を失っていることに気づきます。にわかには信じがたいけど、その明かりに近づいてって熱かったりはしませんか？明かりは燃えるだけで、熱などは感じません。じゃあちょっとギリギリまで触れるような素振りを見せてもよろしいでしょうか？はい、大丈夫です。何も起こりません。はい、よかった。了解です。あと見るものは何もない。光でしょ。真っ暗。ね、その光も持ってぐるって一瞬見ちゃダメ？というのは発煙筒に触れるってことですか？触れて、部屋の周りを持って歩く。はい。きょうちゃん、発煙筒に触れますが、発煙筒を掴むことができません。しかし、と同時に、同じように魔術の存在、魔術の知識、そして、精神力が4失っていることに気づきます。持つことはできないのか。そして思い出すのか。
どうしましょうか。どうするの？暗い中でもさ、なんかぐるぐる回ってみる？あれなんか見える？手探り？安心的なやつ持ってる人いないよね。安心？持ち物がみんなありますよ。あ、そっか。持ち物あるんだ。私全裸。全裸じゃねえけど。そうだ。持ち物ちょっと何でもいいの？なんでもいいの？最初に申告しているものであれば、キャラクターシート内に。何も申告しないけど。まあ、一般的なものは全部認めます。オッケ軽いな、ほんと。私何もないんだけど、みんななんか持ってたりする？ごめん。その前に、さっきのは、完全に俺がヒントを与えたけど、今後ヒントを与えるときは、アイディアを振ってもらうようにしますね。はい。はいもしかして僕はパソコンを持っていてもいい感じなの？いいですよ。おー、ー。カバンがあるっていう状況なら。なるほど。よかった、全裸じゃなくて。全裸じゃねえもん。私、あれ、占い使うときの手相見るときのペンライトも取る。お、ペンライトで、はい。あたりを見渡す。じゃあね、目星ですね。目星？オッケー。失敗した。失敗した。まさか。だから、10もあるのに失敗したわ。明かりを照らしますが、部屋の暗さから周りを調べきることができません。じゃあ、壁伝いに手を添えていって、ぐるっと一周みたいなことはしちゃっても大丈夫？じゃあね、しばらくさまようと、暗い壁伝いに扉を見つけました。扉は両開きの鉄でできています。その中央には不思議な模様が描かれていました。また、すぐそばではアルコールの匂いが辺りを漂っています。アルコールの匂い。なんか扉ありましたよ、ここ。ほうほうほう。何があるの？扉だけ？扉だけ、なんなんかアルコール臭いですけど。アルコール臭いだと。誰かお酒飲んでました？お主か、半裸だから。どういうこといや、やね全裸の人に言われたくない。全裸じゃねえっつうの。そうだね。匂いでしょ？うん。匂いで何かな？扉は押したら開く感じですか？試しに押してみようとは思うんですけれど。ちょっと待って、その前にさ、扉？あ、ねえ4時ねえ、深い。君耳立てた方がまだよくない？待って、両開き、ね、鍵穴ないから鍵穴から弁護しはダメ。鍵穴ない。ない。窓は窓もない。じゃあ、聞き耳25しかないけど。 25しかないけどみんなで聞いてよし、みんなでやれば1個もしかしたらヒットするかもしれない。そうだ、みんなで25で。来い。は、私よ。来た来てて来てスペシャル山庭さんスペシャオルだよ。ッケーオッケーオッケー。与えよう。じゃあ成功。決定的成功ね。決定的成功。意味で。それを保留にするわ。なんで？決定的の、何かボーナスは保留。別の時に、別の機会に何か与えるから、今回は聞き耳の情報を教えます。壁が厚いのか、向こう側の音を聞き取ることができません。何も聞こえないんだ。何も聞こえなかった。そのさ、なんだっけ、そう、紋章は何どんなんそっちの方が気になるんだけど。紋章さ、こういうね。オカルトあるから、そう、模様。成功。成功。それは、門の教団の扱う模様によく似ていました。門の教団？門の教団？世間的に知られている門の教団とは、一種の宗教団体で、その主だった宗教活動についてはあまり知られていないが、人外的なものも行われているという噂が広がっています。人外的。門の教団。なるほど。門の教団。やばい宗教団体の扉よ、これ。あ、そうそう、そんな感じでマジロールプレイするといいね。マジ周りに直接か。伝える。やばいのか。さっきのオリちゃんよりやばいのか。さっきアルコールの匂いか。
ちょっと若干アルコールの匂いも気になるけど、薬学とかもないしな。本当にアルコールないなないな。残念。心理とアパルトと歴史しかないわ。じゃあ匂いについて気になったところだけ情報を与えるね。アルコールの匂いは門からではなく、うん。その周辺から匂うようでした。その周辺じゃあ、目星。辺りを見ますが、部屋は遠くに行くほど暗く、どこまでも続いていそうな不気味さが増していきます。以上です。何もないの？さっきの明かりは持ってこれないしね。紙が燃えたりしないのかな。誰か紙とか持ってない、燃タえるようなもの。ロットカード持ってるよ。タロットカード燃やしちゃったらタロットできなくなるでしょ。大丈夫、タロットカードには予備のカードがあるよ。おお。じゃあ試しに火つけてみます？なんかアルコールにつけたらアルコール燃えないかな。空を切るように炎に当たることができません。あらさんね。で、オリさんが一応火に近づいた感じだけど。思い出すの？あ、そうね。オリちゃんも同様だね。なるほにやり。そうか、オリちゃん、にやりそうか、オリちゃんだけやってなかったんだ。ど。そうだよ。精神力が4つ失っていることに気づきます。全員これでじゃあ魔力の存在を知ったかな。うん。イケメンのおじさん以外はイケメンのお兄さんよりね。おじさん言うのお兄さん。全然参加してこないよ。イケメンのお兄さんきっと喋れないんだよ。扉の紋章って触っても大丈夫っていうか、触ったら何か起きますか？一瞬の間が怖いんだけど。じゃあ扉に手を当てると、うん重たい扉が少し開きます。おっと、触れただけか。そのまま門は一人でに開ききり、視界には20メートルほどの廊下が現れました。長えな。開いちゃったぞ。おっまっすぐ続く廊下は左右均等に部屋が並んでいます。部屋の数は全部で6つあります。そして床は真っ赤な絨毯が伸びるように血で染まっていました。壁にも血が芸術的なまだら模様を作り上げ、そこに起きた惨劇の列を伝えてきます。何がね、何が起こったのか、いつ起きたのか、それらを思考するより早く全員が寒気とともに答えを感じ得てしまいます。それがまだここにいることを。探知チェックお願いします。失敗した。おっと、外の誰かさん勝手に開けるから。あれパンチョンも失敗した。いや、やばいぞ。これやばいぞ。これやばい。やばいぞ。みんな失敗してるよ。93、91、95。それほど怖かったんだよ。ねえ、ここで殺し合いとかやめてね。ジエンドだから。バトルロワイヤル。シサやった。みんなだから91、93、95とか全員失出してる。敗してんの？全員じゃあ失敗してんの。探知チェック TD3 ですね。